こんにちは、銀座一里の三田崎です。またお会いできました。お元気でしたか皆さん。今日はお写真のポージングについてお話ししていきたいと思いますね。お洋服と違って着物はお写真を撮ってもらうことが多いと思います。コーディネートが気に入ったコーディネートができた時、それからちょっと素敵なところへお出かけした時ね、様々なところでお写真を撮っていただくことが多いと思いますね。着物だけだと思うんです。後ろ姿を撮ってもらうなんてなかなかないと思いますね。そのお話について、美しいポージングについてお話をしていきたいと思います。最後まで見てください。では皆さん、まず1番目、真正面で撮らないことです、ね、お洋服か何かの時こう正面で撮ることが多いかもしれないですけど、着物の場合は左側が、こういう風なエヴァ模様だったり柄を中心にこうついてる時が多いので、こちらこういう斜めにこう何て言うのかな、こういう裂け目があるよりもこちらの方の方が続いた感じがしてね、左側をメインで着物って写真を撮りますね。ですからどちらかというと、右側の方ご自分でね見るようにしてください。こちらを中心に写真撮りますよって、左右対称に正面で撮らないということを一つ覚えておいてくださいね。でまず、こっち側を向いてっていう風な写真の撮られ方なんですけれど、まずもうここが舞台だと思っていただいて、正面、そこから逆ハの字って私はよくお話ししてるんですけど、こちら右側を向いていただいて、おへそが右側の方、ちょっと逆ハの字の方を見ます。それからおへそから上、上半身を正面に向けていただいて、こんな感じですね。そうするとちょっとねじれた感じにはなるんですけれど、しっかりとお写真がこう綺麗にできると思います。胸の方はこの辺が映るはずですね。それで手は必ず体に添えてね、脇の下を締めてね、ふわっとした感じでお腹の、帯の下あたり、おはしょりのあたりなんですけれど、こちらをグッと押さえちゃうとお腹が余計に出て見えます。変な話ですけど、これをふわっとした感じで、こちらの方を添えてくださいね。この時にですよ皆さんね、こういう風にすると手が長く見えます。わかりますか、こうね、手が長く見えますね。でも私手が大きいんですっていう人は逆なんですね。こういう風にした方が小さく見えますね。こんな感じで、顎を引いてお写真を撮ってもらってくださいね。で足元ですね、皆さん足元見えますかね。足元普通正面っていうとこんな感じになりますけれど、必ず、逆ハの字の方向を足も向いています、下半身はね。それで、カメラの方に近い方を少し引いてあげてください。こんな感じでね、内股にこんな風にする必要はありませんけれど、ね、ちょっと引いてあげて添えていただく感じでお写真撮っていただくと綺麗にできると思います。では次に後ろ姿の捉え方をちょっとお話ししてみたいと思いますね。お洋服と違って後ろ姿お太鼓取ってくださいっていうお声もねすごく多いと思います。お友達同士で取り越いたしますよね。ちょっと後ろ姿をちょっと実験してみたいと思います。では後ろ姿、はい、普通にまっすぐしてると、今上半身から先やってみますね。普通にまっすぐ私は壁を今見てるんですけれど、こちら皆さんのまっすぐと、写真のまっすぐはちょっと違います。この後ろ姿の時は顎を少し上げます。どうでしょうか、まっすぐに見えるでしょうか。で普通にすると顎を引いた状態にするとこんな感じになりますから、後ろ姿の時は少し顎を上げる感じでまっすぐになると思います。それから今度下の方をね撮ってください。下の場合まっすぐ足を揃えているよりは右足を半歩、半足ですね、半足、半足下げてね、そうするとちょっとこう細く見えるっていうかね、こちらの、
なんか八角形が見えるようなところが少しこう前に出ますので、細く見えると思います。半側下げてあげてくださいね。わかりますかしらね。普通こうまっすぐ、これが2本足の時ですね。これ1本足になる、うん、特に右足を下げていただくと綺麗に見えると思います。はい、これが後ろですね。皆さんね、ちょっとね、信じられないかもしれませんけれど、ぜひお友達と実験してみてください。絶対綺麗に映ると思います。では次にバッグの持ち方ですね。バッグ持たなくても全然いいんですけれど、逆にポイントとして持ちたい時ありますよね。そういう時のバッグの持ち方、例えば小さなバッグで、これはこの着物のポイントとしてこう小さなバッグを持ちたいなっていう時は、外側にカメラに近い方で体にこう近いところで持ってください。こんな感じで。それで、あとお出かけしていて、つい着物の場合ってすごく荷物が多くなりますよね。例えばこれ私のバッグなんですけど、大きなバッグの場合、これはこちらに持ったら NG です。これはカメラより遠い後ろの、ご自分の体より後ろに持つように心がけてください。この方がね、綺麗に見えると思います。ね、これはバッグの持ち方で重要ですから。はい。今回これがおまけになりますかしら。着物の場合はあまり左右対称に写真を撮らないようにしてください。ね、幅がどうしても出てしまうということもありますけれど、こうちょっとハスにしたりする方が綺麗になると思います。足なんか特にね、ちょっとずらしていただくだけですごく綺麗にね、こうカメラに近い方をちょっと引くっていうのを先ほどもお話ししましたけれど、じゃあインスタとか YouTube でおかみがこんなになってるわよってよく言われるんですけど、おかみポーズってよく最近言われるようになりましたね。これはお着物を皆さんにね、柄をお見せしたいなと思って、こんな形で写真撮ってもらってるんですけど、ただ一つ気をつけてることがありますね。少しでも痩せて見えるようにということで、足元よろしいでしょうかね。普通こういう風なのを足が一本に見えるように、膝の後ろにもう一本の膝を乗せて写真を撮ってるんですね。ちょっといつもおかみ細いわよって言われることもたまにあるんですけど、いや実は細くありません。細く見せてるんですね。で、私は横から撮るのは苦手なので、正面から細く見えるように写真を撮ってもらってます。皆さんもご自分の、どんな形が一番綺麗になるか、ちょっとね、工夫して写真撮ってもらってくださいね。お写真がね、私写真写りいいんですって言えるようなね、ポージングが生まれるといいですね。みんなで頑張って写真をね、撮っていただけたらと思います。着物もさらに楽しくなると思いますので、では次の動画でお会いしたいと思います。皆さんにいいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。またお会いしましょう。自信がない自信がない。よいしょ。はい、もう覚えてるの